おはようございます。永井です。今日は多摩川です。戦畑のとこですね。いや、一気に橋のとこまで行こうと思ったんだけど、ちょっと川を見ながら行こうかなと思って、ちょっと下から入ってきたんだけど、こんなボッサボサだとは思わなかった。というわけで、もう10月に入りまして、今日は3日か、ニジマス釣りですね、やってまいりました。まあ、昨日も危ない、昨日も多摩川行ったんですけどね、まあ、それは後日アップいたしますのでお願いします。で、やっぱりね、水量がまだ全然減ってないんですよ。台風15号の影響かね、あれがまだなんかずっと残ってるっぽいんで、水量すごいんですよ。そんな中でいいニジマスが釣れるのかということでやっていきたいと思います。え、ついたの？ついてないよ。根澤さん、今日釣るんでしょ？釣るよ。これで本流沢で。ちょっと根澤さんに話を伺いたいんですけど昨日お参りしたじゃないですか。ええ。で、今日どの竿でやるか俺聞いたよね。うん、うん。その時なんて答えたっけ？ちょっと忘れちゃったから、もう一回教えて。なんて言ったっけ？翡翠だったっけ？翡翠って言ったっけ？うん。何メートルそれ？確か5メートル。5メートル？うん。小継ぎでやろうとしてたのだってこんなに川幅あると思わなかったんだもん。普通ここ戦畑集合って言ったら翡翠で来ないっしょ。いや、わかんないわかんない言ってくれないと。いや、普通知ってるもんだと思って絶対言わないよそんなこと言ってくれないとわかんないよ。おかしいやろ。それでね、どうしたのこれ、持ってなかったはずなのに、これどうしたの？わざわざ取りに行ったのよ、家まで帰って。やべえなマジでそれでやるのね。そう。じゃあそれで絶対釣ってくださいよ。はいよ、任せて。はい、じゃあ皆さん今日一日よろしくお願いします。よし。ほら、この水量ですよ。この辺はね、普段全然出ないんだけど、これぐらい水増えたらどうかな、いるかな。いや、まあ緩やかにとこか今日は。ちょっとあんま普段竿を出さないんだけど、その辺からやってみましょうかね。いつもの倍近く多いんじゃない、これ。西側みたい、うん、西側だと思ってやってください。うん、これで釣ってくんないと困りますよ。今年初の坊主濃厚だわ。ウネザヤに限りチビは超過に含みません何センチからですか？30センチからです。30センチから。はい、坊主です。坊主？もう確定ですか？30なんかいる？29.9 まではね、坊主扱いでいきます。今日これ、ウネザーに限りだからね。なんで大事じゃないの？俺は稚魚でも何でも、超過に入れますから全然いいよ。じゃあちょっとこの辺やってみようかな。枝は？え？枝。枝は60センチ以上からだね。ああ、じゃあそれ狙いだわ、俺。あ、そう、うん。じゃあちょっとこの辺やってみっか。うん。俺、さーって流れちゃうな。ここいねえだろ。とりあえず今日の第1投目はこの辺からやりたいんですけど、まずね、ちょっと超手前だと思うんだよな。そしてね、ちょっと風が出よるのが気になるな。これだけ水量あったら、この手前ぐらいの緩いとこだったらまだいそうな気もがするんだけどね。そのボサの奥でちょっと見えにくいところとかどう？とりあえず 3B1 つでスタート。ああ、今朝結構寒かったよ。昨日もほら車中泊するじゃないですか。まあ一応ね、多少は寒いとは思ってたんで、軽いタオルケットみたいなの持ってきたんだけど、すげえ寒かったから夜中かけてたんですけど、ひんやりタイプのタオルケットになったのね。余計寒いわっていう感じで。お、来た来た、なんか来たよ。ねえ、なんだなんだなんだ、一発目来た。おお、結構低い。これ2時じゃないのね。
ちょっと待って、おお、この引きはほらほらほら、ちっちゃいんだけど、ちっちゃいけど、ちょっと待って、あーちょっとね、ボサ、あーやばい、絡まるから、そこら辺やめて、ほら、あーちょっと待って、取り込みいけないよ、そこじゃ。ほら、来い。ちょっと待って、ちょっと絡まってないぞ、これ、ね、何してんの、ほら、虹、はい、あー、来た、よいしょ、今日一発目、よし、出たよかった。ちょっと待って、すげえいい当たりだったわ。ちょっと待ってね、うわー、目真っ赤だよ。はい、こんな虹でした。ヒレ結構綺麗だよ。あー、よかった、はい、ありがとう。一発目やっぱ手前だな。根澤さん、あっちで一人でカワムシ取ってます。これいるんか。よし、じゃあ今のところよりちょっとだけ上、じゃあちょっと待って、大丈夫か、よいしょ。大きいやついるのかな、なんかかかりそうな感じもしないでもないんだけど、来ないか。うん、やっぱじゃあちょっと手前で今釣ったところよりもっと下、うわー手前すぎるよそれ。あー来た、あーバレた、今のいい当たりだった。ちょっと待って、どうなった、絡まってないよ。オッケーオッケー、危ねえ、ちょっと手前すぎ、あ、引っかかっちゃった。あー、なんか枝じゃ、やめろ。手前のリスクっていうのはこういうことだよ。いやー、ちくしょう、せっかくのポイントなんてことしてくれるんだこれ。ちょっとどうなってんのこれ、引っかかり方がえげつねえんだってマジで。あー、今ので蹴散らしちゃった。あー、いいとこだこれ。ねえ、あー当たったよ今、一瞬で離したの。なんだ、手前なんだよ。その辺からが良さそう。おい、ゴーゴー、あれ根澤さん、とうとうやるんすか。やりますよ、もうね、久々だから、もうこの長い竿、長いだけにえ、これさ、針とどれぐらいの長さがいいのこれ。ほんとね、針から重りまで5メーターぐらい。え、5メーターってもう半分より向こう行ってるやん。半分より向こうでいいんじゃない。深すぎるでしょ。うん、ちょっとここ手前がボサボサで引っかかりやすいから、針と重りの距離あんまり取っちゃうと引っかかっちゃうから、俺はちょっと狭めてます。これぐらいは、これぐらい、え、まあ、あの梅沢さんの好きにしてください。はい、梅沢まだ使ってないからいけるぞこれ。いけるぞ梅沢、今日尺釣らんと坊主だからな。長身釣ったのどれぐらいなのサイズ。20ちょい。あー、でもあんまいいね。これで俺もう1匹やん。根澤さん、第1投目いきました。オレンジの目印が3つついてます。ちょっと流して、あ、それで終わっちゃうの。え、これ以上いけないでしょ。いくいつもだって流しを終わりの方で食うからね。04張ってれば別に流し終わりで食っても大丈夫っしょ。エキスパートゼロのパワータイプらしいです。その辺からもっと流して沈めて、坊主かな。
一番有力なのはまずここの手前だからな。ちょっと待って、米沢さん、なんか釣ってんだけど、米沢さんやっちゃったね。はい、米沢さん、ダメなやつ釣りました。どうすっかな。いつもだったら上流側を渡っていけるけどさ、この水量じゃ絶対無理だから、橋よりちょっと上まで行って終わりじゃん。あー、すげえ来そうだけど、来ねえんですか。来ねえの。ニジマスいなくね。俺一匹目釣ったのニジマスやん。標識とも、あれと、どこを狙ってんの。そこで標識する。あんまり早いとこ行っちゃうとヤマメかかるぜ。そう、上奥の方、いや、ダメ、奥絶対ヤマメ出る。お、さっきあっちのキワキワのとこ奥やったらもうツツツツン、すげえ激しいちびウネザーの当たりがあったから。今ちょっと当たりが出たから撮影しますけど、撮影すると釣れねえよこれ。今ミミズね。ほら、あれなんだべこれ、小さいんかね。今当たったよ。そう、そのラインはどうでしょう。あ、当たったけど、あ、ほらほら、あ、チビではない。あ、チビだね。あ、取れちゃった、外れちゃったよ。何あれ、ヤマメじゃないのね。そういうことか。メザーだいぶ上にいます。ちょっと待ってね、奥に行きたい。よし、重りが重いからすぐ寄ってきちゃうんだよ。これ以上前に出れないからな。あ、今の、あ、何、ちょっと今の誰、ヤマメもしかして。ちょっとわからんな、餌だけ持ってかれたからな。来たよ。なんだこれ、粘りますってさっき言った次の一投目でかかったんですけど、ちょっと待って、流星、ちっちゃいけど流星のおかげで竿がよく曲がりますわ。はいはいはい、あ、いつまでか近くに。おーおーおおお、2時かこれ。あれ、バレちゃったんですけど。何、マジっすか。今釣れてたじゃないのね、お母さん。え、切れた。今撮ってって撮影始めて入れて一発目でグーグーってきて合わせたら切れたんだよ。もうくそ、すや、はい、あー、きつい。あそこさっきは何回か当たってるからな、さすがにもう無理かい。ダメだ、俺の腕が無理だ。あ、ちょ、当たったよ今。食ってるかい。待つよもうちょっと、当たってるよ絶対これ。おっ、あれ、ちょっと何、嘘、ちょっと待って、天井糸のところぶち切れたぞ。何が。よし、仕掛け今作ってきたから、もう3度目の正直っていうか、もう何度目か分かんないけども、ここいるんだわ。糸をランクアップしてきました。06を08にしてきました。さすがに多摩川で08ってな、どうなん、やりすぎなの。よー、届かねえから。あ、当たってる気がするぞ。合わせないよ。これ離しただろ。なんで一瞬ですか。根沢さんね、ずっと下流側ひたすら粘ってるよ。あれ釣れてんのかね。
どうせまたヤマメ釣ってんじゃねえの。ああなんかなんだなんか食ってんだけど。このシーンはカツアイで、あのラフティング偉い、釣り人の前で止まった。いつも問答無用に通過していくじゃん。すげえ上陸してきた。偉い、ウネザーあそこにいるんだけど、それを避けてこっちから回っていくなんて大したもんだな。素晴らしいですね。そういう心遣いっていうのは大事よ。おかげでウネザー命拾いしたな。ちょっと今立て続けにラフティングが迫ってきてるんで一旦戻るわ。ネザバさんね、数は結構釣ってるみたいですよ。10匹ぐらい、全部ヤマメだけど。狙うポイント違うんちゃうんか。ネザーさんひたすらやってますけどね。お父さん調子はどうですか。悪いです。うん、全然釣れないんで。当たりは、はい、そりゃあんだけラフティング行ったらないべ。ねえすね、どっか行っちまったよ魚。行った。上田さん今日の釣果は、釣果な、とりあえずな、引き数的には何匹ぐらい釣った。引き数的には10は超えてるよ。10を超えてる、ええ、内訳を聞きたいんですけど、まず何が釣れた。2割はウグイ。2割はトモグイ。ウグイ。あ、ウグイ、うん、うん、そのあと8割は、8割は矢がつくやつですね。矢がつくやつ、うん。ニジマスどうした。ニジマス1匹だけだったんじゃないの。え、俺3匹ぐらいかけたけど。え、実際にあげたのは1匹だけど。そう、帰りますか。もう望みないね。帰りましょう。帰りますか。帰りましょう。はい、終わり。はい、はい、梅田さん今日坊主です。自然をね楽しみに来たよ。あなた今日翡翠林で来てたら確実に坊主でしたよ。本当の坊主だったよ。それは確かにね、わかるだろ。いや、それはわかるわ。いや、戻ってよかったわ。危ねえな、マジで。危ねえ、ちょっとさ、当たり前のことが分かんないからちゃんと言っといてくれないと。水はマジでぶっ飛んでいくからな。じゃあ、これで終わりでいいですか。ええ、はい、終わりだそうです。今日は終わりみたいなんで、どうす、何、じゃあ飯食って帰るの。飯食って帰る。はい、じゃあそんな感じで、よっしゃ、今日も一日、半日ありがとうございました。はい、皆さん坊主です。じゃあまた次回の動画も、はい、よろしくお願いします。さよなら。はい、というわけで今日の釣果はこの子1匹でした。なんでリリースしたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。